い、おはっぴーす。かぼちゃんでーす。はい、今日はね、独断と偏見でかぼちゃんがたらたら食べたいという理由だけで鶏つくねを作ろうのコーナーでーす。ここの家ではね、料理担当なんでね、レシピ見ないでも作れると思います。では早速作ろう。はい、まずはボウルを用意してね、鶏ミンチを中にぶち込んでいくよ。これ解凍した鶏ミンチでーす。はい、中にドーン。オッケー。でね、次にこの鶏ミンチにね、塩コショウを軽くやっていきましょう。塩コショウはほんのちょっとだけ、コショウで味の素ね入れて軽く混ぜます。はい、このような形で、ね、少し粘り気が出てきたら、ここに砂肝のこの片栗粉、ちょっと厚すぎて分かんない、片栗粉をね入れて、卵を中に入れよう。よし、じゃあフライパンに火をつけて、熱したフライパンで焼こうね。私はもう形を整えるのめんどくさいので、このまま入れます。はい、では服を、中身はどんな感じかな。お、柔らかい、柔らかいですよ。中身はこのような感じになっておりますぜ。イエーイ。まずは何もつけずに食べるぜ。あれですね、卵の味がしっかりしていて、なんか鶏肉というよりは卵のオムレツみたいな感じがします。次ね、てかさ、わさび乗っけて食べてみましょう。うん、ちょっとわさびのせすぎかなと思ったんですけど、そんなこともなくってピリ辛で、卵よりわさびをのっけたら鶏肉の味がね引き立ちました。っていうわけで、皆さんもぜひ一度これ作ってみてください。簡単でね、ズボラなんですけどね、結構美味しくできますよ。